地球の愛する友人たちよ。私たちは人間の目には見えない密度について継続的にコミュニケーションをとってきました。しかし魂はすべてのスピリットを認識しています。あなたは目覚めている夢の中で創造されたアイデンティティを持つ魂です。強力な光の存在として他の密度を知覚する可能性は常に存在します。このコミュニケーションでは妖精によって創造された小さな存在のグループについて話し合います。レックは1フィートの高さに立っています。彼らは動きの中で自由に密度を変えることができます。彼らはほとんどの時間霊的なままです。 3D に顕現すると特定の外観が実現されます。彼らは非常に白い色でふわふわした白いスーツのように見えます。しかしこれは肌の色と表現方法です。彼らの頭は大きくて丸いです。彼らの体には2本の腕と2本の足があり、地球基準では風船のように見えます。顔の特徴はなく音も出ません。彼らは魔法と創造性の強力な魂を持つエロヒムの神聖な妖精の創造的なカウンターパートであるため、魂はありません。銀河連邦が拡大する瞬間に多くの取り組みで妖精を歓迎することは有益であることが分かりました。魔法は母船の速度を上げ、優れたテクノロジーを追加するために使用され、妖精は光の無限のミッションで、強力なメンバーと一緒に旅をします。基地が複数の場所に設立されると、妖精はさらに支援することを選択しました。彼らは指示に応じて能力を発揮する自分自身の延長を作成します。妖精の魂には疑い、分裂、混乱はありません。彼らは出て行って奉仕するように指示されるまで銀河連邦の基地にとどまる存在の権限を作成します。魔法によってレックはこれらの小さな存在として作成されました。作成された各基地でレックは光の周波数にとどまります。レックが入り込んで優れた治癒や保護を提供できるサービス領域を妖精が認識するとレックの活性化が実行されます。銀河連合が基地で存在を確立した新宇宙や星ではレックの力は妖精が大きな愛と強力な魔法で彼らを場所に導くため簡単に活用されます。地球には山の中、氷の地域、水域全体に大きな基地があります。レックの活性化はシームレスで妖精はこれらの光の存在をどこに送ればよいかを正確に知っています。レックは渦巻くエネルギーと共に光の中を旅します。彼らは銀色の光の小さな爆発に似た銀色のトータルから出ます。レックは静かにしかし意図的に移動しプログラムの範囲内の動物、鳥、すべての野生生物のいる場所に素早く移動します。彼らは妖精たちからの光の糸とプログラミングによって多くの場所で生命を助けます。レックの旅における広大な移動範囲は快適さと栄養を提供する周波数にあります。多くの赤ちゃん鳥がレックの訪問によって餌を与えられてきました。子犬工場は撫でられたり落ち着かせるための音が与えられたりして頻繁に訪れます。地球の各地の動物、鳥、野生生物に食べ物と水が与えられます。動物は混雑した高速道路から外れ木陰を提供する樹木が茂った地域に誘導されます。鳥の翼は傷ついた後高く飛べるよう癒されます。池や小川には水が満ち妖精が現れて仲間たちと協力します。実際レックと妖精のチームは必要なすべての分野をカバーしています。動物のトラウマの患者が到着すると獣医のオフィスによく訪れられます。
痛みは痛みを感じないエネルギーに変換できます。周波数を発して怯えた動物を落ち着かせ休ませることができます。小さなレックが近くにいるため多くの動物が手術から目覚めます。地球上の動物は高振動の存在を感知できます。あなた方の多くはあなたの最愛のペットが空を見上げてあなたには見えない何かをじっと見つめた瞬間を証言できます。妖精とレックは人間の感覚では知覚できない光と音で彼らの前を動きます。銀色、キラキラ、そして光の爆発があなたの愛するペットが経験する喜びの中で素早く動きます。内なる視力を持つ人間の中には銀色のトータルに到着したレックを見ることができる人もいます。彼らは光と癒しの次のミッションに向かって急いでいるのを見ることができます。妖精たちの慎重な計画によりレックは偉大なことを成し遂げます。必要なのは愛だけです。光は創造に奉仕する価値のあるものすべてを動かします。エイイケマイエア、私はあなたをとても愛しています。